お疲れチャンスラッツです。今日ですね、こちら超高回転 2.2 メガナイトデッキやっていきたいと思います。ということで、メガナイトとあとはもう1コスト2コストミラーをねぶち込んだだけのただただ高回転のメガナイトウォールブレイカーですね。はい、攻め手がなので、まあ、ウォールブレイカーと、まあ、メガナイトの後ろの、このちっこいやつらで頑張っていこうよということで、早速やっていきたいと思います。でミラーがあるんですけど、ちょっとミラー加工されちゃったので、まあ、そこまでミラーが強いわけではないんですけど、だからミラーが加工される前にねこれできたらよかったんですけど、何取ろうかなと思ってね、高回転メガナイトにしようとね思いついたんですけど、もっと前に思いつけばよかったですねっちゅう感じですね。さあゴーストとゴルナイなので、まあ神技デッキ、おーおーおお、やめてやめてくれよ、それいてんだ。さあ、まあ、おいしい、これは。ああ30シマンでしたね。さあこれはめちゃくちゃおいしいんだけど、相手はアゴがいるのでコウモリを、アゴセパですよね。いいいいよ。でメガナイトが一旦帰ってくる、帰ってこないか。さあでコウモリ追加からのさらにウォールブレーカーまでいっちゃう。これだってなんもねえ、なんもねえぞお主。コストもユニットもあるやせんがっちゅうことでさ、ぶっ刺さりで、なんなら回転が早いので、ここで次がね、相手メガネとさえてメガネと待ってねえだろっつってきてもあるよと。でミラーもあるのでなんとかなります。なんとかなるのがこの高回転メガネと、まだ最近メガネとなくてもね、このちっこいのいっぱいあるから受けも優秀。いやウォルブレが強っマジ強すぎる。さあまあこれは低めと位置を分けてあげれば突破はされない気もするが、うん、いやマジで1コス2コス無限すぎてさ、相手のこのゴーストユーノとかあんまり怖くないですね。さあこの辺も抑えてあげる、贅沢に使っていこうか。問題はこういうところっすよね。まあもうさすがに踏んでいいやろ。で逆も適当に調理しつつ、さすがに勝ったかな、30式でもみたいな。まあ一旦ウォールブレイカーだけでなんかたまたま入ればいいな30式削ったわ。でここで右に絶対相手が来るんですけど、左に来て、あれ右に絶対来るんですけど、さあ左にロイグ飛ばしたいけどメガナイトがいる、残ってる。いやそれはうまい。いやでもそんなの関係ねえよと、メガナイトこれ相手守んなきゃ。あれ回転早い、俺メガナイト常に持ってる。諦めたの何やそれいやめちゃくちゃ最後まで戦ってたんだけどね急に。さあということで、ただただメガナイトがぶっ刺さってます。なんかメガナイトってやっぱこの後ろになんかいるだけでめちゃくちゃいい味出すんですよね。それこそ、まあ、よくあるのはメガナイトインドラとか、まあ、メガナイトマスケとかメガナイトユーノとかメガナイトプリンスとか、まあ、何でもいいんだけど、まあ、それのコウモリとかもやっぱ強いね。メガナイトコウモリ組むだけで相手は陸受けともう1枚対空用2枚は絶対コスト使わないといけない。そう、あとメガナイトヤリコブでもいいわけですよ。だからこの高回転メガナイトヤリコブ、メガネとコウモリをしまくるだけで相手はきついよと。でなんならこのただただ端前の嫌がらせ攻め、これですら相手はね嫌な顔してるんですよね。さあ遅延スケラだったら結構苦しいです、私苦しいんですけども頑張っていきたい。いやー遅延スケラっぽいっすねマジで。てか遅延スケラしかありえないぐらいの。さあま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 あ、ここはちょっと美味しかったんじゃないでしょうかという感じではあるが、結局メガナイトがやっぱ通らないので、トレノを使いたいぞ相手多分。
キモい声出たな。さあめっちゃ握手してくれてる。さあこれアドめっちゃ取ってるっすね。ちなみにここで攻めてくれるとかあるとすごい美味しいんですけど、さあ来ない。で墓石使ったな。あーそのバレキリ溶けてからでよかったな。追加、いやでもこのちっこいのがきつそう。コストがもう足りねえんだろうな。さっきのなんか芝墓石芝トルネードのねあれの事故によって、さあまあメガナイト抜けとか事故りやすいですけどね。あそこまで事故ってくれるとね、さあもう勝ち確です。多分まあスケラーなんであんま油断できないんですけど、足前メガで止めてさえしまえば、まあ止めなくてもいいか。 LSP もやりゴムもスケルトンラッシュ抜けに優秀なので、これはちょっとおしゃれに抜けていきたいね。うん、さあ守りは強いよと。さあこれ両サイメガナイトのターン来たっすね。いっぱいいっちょいっぱいいっぱい行くと何かが刺さる。いや何も刺さらんな、やりゴムが刺さって。おい、さあ端前止めとけばスケラはちっこいので守れるので、あウッドとかもないんですね今回僕のこのデッキは。ウッドとかも呪文も何も入れてないので、だから LSP がウッド代わりみたいなもんですね。あとはスケファイスピのバレル完封とか、この1コストでもやっぱ優秀なんでね、いいんじゃない？ YT 来た。最近多いね。なんて読むんだろう、うん、あーマジでこの初頭部やばい。いやーウッド使ったからちょっと行っちゃおうかな、紛れてワンチャン隠れてねえかな相手。さあ26っぽいっすね、僕のファイブなんで。まあ26は言うてメガナイトで頑張るんですけど、問題キング起動っすね。序盤にキング起動されたら負けだと思った方がいいので、キング起動だけは刺したらあかんっすね。なのでまあ近畿だけさせないように、この後の追加っすね、このメガナイトの後ろにコウモリもやりごもういっぱい大量に追加していきたい。あれミスってんな。あれミスってんな。さあということで、なんかラッキーでメガナイトが飛びましたね。こんなにラッキーが降ってくるものかっていう、さっきから美味しい展開ばっかなんですけど。さあまあホグ来たらメガナイトとスケまで出さなきゃね。スケ出してもらうんだな、間から入っちゃうんで。お先行してない、してるよね。さあラッキー降ってくる。しかもこれ顎使ってるんで、ここでマジでぶっぱしなきゃ普通にやばいっすね。アイス使ったとしてもこのおいコウモリ、おいコウモリ、あーいキング起動失敗。やっぱコウモリのこの圧によって泣いても、やべえコウモリ来た抑えなきゃっていうこの圧でいってます。さあそしてウッドを使っても、いやめっちゃ入ってんな、いろいろめっちゃ入ってるぞ。コウモリやっちゃえよもうこのまま。さあ365は削りたくても削れない領域です。いや遠すぎる。ホグが来るそうですね。アイゴレがアイゴレが教えてくれてる。さあ1756365、あれ折れねえんだよな絶対、絶対折れない気がするので、まあ、適当にぶっぱして。いや折れるんかい。メガナイトなんか範囲今でかかったね。さあラッキー、さては強い。いやたまたまか、でも今んとこ多分たまたま勝ってるだけだろ。さあ何が来るかな。やっぱ重量級系来たらね大変ですけど、そういうのにはねあのもうキング攻めに行くのがいいですね。やっぱメガナイトやりゴブ
コウモリとかメガネントウォールブレイカーとかでもやっぱ結構プレッシャーになるので、相手のキングに攻めてあげて、さあメガネントウォールブレイカーじゃないこれ、相手違うのこれ、ギガコウザップ今んとこゴリゴリメガネントウォールブレイカーだったんですけど、インドコウモリアイゴレ、あーメガネントバルンだ、いや結構だるいね、引いたっすね。ザッ、いや天才ファイスティさあめっちゃ懐かしい昔の、いやいて、いやマジこれアイゴレバルンディガーでザップ打たれるだけでいかれちゃうんで、まあ2-1っすね、これ1本気合で取んなきゃいけないですね。でも気合で取れねえかもしれねえな、どうしようかな、結構ゴリゴリ行きたいですね。もう一枚使う、いやー入んねえかな、うっでけえ。さあマジで1000まで行ってんだけど、いや1000って遠いんだよな、これ一回すれ違い通信したいなマジ。やっぱ守れねえ、うん、いやーこれはまあインドラが、いやうまい、やばい、うん、瀕死瀕死、いやこれ来たろ、なんでやねん、あーちょっと、いや一回もう踏ん張るところだったかな、いやこれ悔しいな、まあ、昔っすめちゃくちゃ昔のマジでクラロワリーグ1年目とかで使われるか、なんならそのクラロワリーグ1年目よりも前に使われてたぐらいのね、すげえ昔のメガナイトバルーン来たっすね。さあまあザップが嫌でしたね今の感じは、まあアイゴルも嫌でしたけどね、うん、なんか辛いの多かったっすね、となんかた空ラバとかは別にそんなね特別対象きつそうには思ってないんですけど、バルーンザップやばかったな。さあちょっとさすがに次は勝ちたい、2連敗は良くないっすね。さあ矢沢くん来たので、まあ怪しい香りはしてますけどね、うん、いやー届かねえか今の、
うん、さあラバルの矢沢くん、ババかな、インドスケドラなんで、残り陸がババディガー、ヤナメでも飛んできたら、うん、まあ2-1っすね、こんなん。21どころじゃ済まないかもしれない。いや、ババ連れてきてしまったのよくね。意外と耐えてんの、いっぱい耐えるよ、入んねえのかよ、うん、いやいいね、いやでかっ、いやこれやっぱもっとなんかいい攻めできたっすね、右のままメガナイトもあれ左に出していけばメガナイトの受けなかったんで、さあということでラバルの矢座にも勝っていける、同じようなデッキですね相手も、またこれそうディガーザップ、うん、まあアイゴレディガーザップ嫌でしたね。さあロイジャイ枯渇かな、あのバッチ的にはですけど、さあ着衣なんで全然違えな、あーなんか嫌なデッキですね、普通にまあ、イチゴさいっぱいあるんだけどね。迫撃ディガーっすね。コウモリが結構いい味出しますよ、今回は。あれでファイスピなんで、まあ、コウモリコウモリとか、してもいいですね。キンキシロ。うん。さあ圧着から入られるんでメガナイトケツ出しが、それは避けたいっすね。うん、まあまあまあ序盤にしてはイチャイチャしてんね、あちくい出してこないっすね、ケツから。さあチクチクしてきた、これケツである必要ねえかったな、気がない、ミスってる、フォームでもきつい、ポイズン、ポイズン使って頑張って耐えてくれよ。さあメガナイトぶっ刺さってる、しかもこれあっち一発欲しい、いや範囲でいや入らんか、ただもう勝ちました。まあなんかラッキーメガナイトが飛ぶかどうかなんかもう分かんないですからね
とりあえず真ん中ら辺にやりこぶコウモリ散らしとくと、スケとかね処理してくれてましたね。ラッキー。いや思った以上にでも順調ではある。まあ結局何がいいかってね、やっぱ高回転なのがいいですね。これ回転遅かったらね、別に相手もコウモリに対して苦労するとかも減るわけで、高回転でコウモリが何回も来るし、ウォールブレイク何回も来るし、メガナイトも何回も来るしっていうのがやっぱ強いんで、この 2.2 っていうのがまたいいですね。やっぱゾロ目好きなんでね。さあプリンスかジャイか、まあメガナイトウォールブレイクでしょうね。ジャイなんか使う人、ジャイ使いに申し訳ないんだけど、ジャイあんま使う人いないんじゃない。ペンゴットもだってロイですからね。やべ、スピリットの使い方下手か。さあメガナイトオールブレイカーだ。まあメガナイトオールブレイカーはザップを持ってるので、それがちょっと嫌ぐらいかな。元気度したかったな。うん、奇跡のスピスピで耐えれた気もしないな、耐えれてないですね。はい、耐えれた気もしたんですけど、一発入ったのかな。まあプリンス安っすね。俺も欲しいなって言うのなんで安っすね。さあ相手結構ゴリゴリ来るのでメガネット出したんですけど、まあどうせプリンスもいるかなっちゅう。さあまあ流れを変えるにはこのミラーエローを使ってあげるしかない。あネクロもいいんだ。さあウォールブレイカーは入ってる。これコウモリ読み、あそっち行っちゃった。おおネクロはおばさんだからちょっと遅いぞ反応が。おばさんなんて言うんじゃねえよ。さあ踏むのはもう良くない気がしたが、踏んじゃった、踏んじゃったら踏んじゃったでいいか。でザップ来る。やべずらしたのに、あずれてるか。よかった。ワンチャン近畿狙う。いやうますぎなかった、全然だった。さあめっちゃなんかちっこいのがいい味出してる。高回転の暴力してるもしかして。よしよし、問題は俺ウォールブレイカーの息がねえんだよな。おお、
さすがにそれは通りません。 OK 熱い危ねー。さあメガナイト対決、まあ、メガナイトウォールブレイカー対決か。いやこれ勝てたの熱いっすね。ということで皆さんもねぜひ使ってみてください。よければちゃんと声もお願いします。お疲れ様でした。